Oh,
うございます。氷室への愛は感じましたでしょうか。第2部はですね、氷室ロックの部ということで、私がすごく氷室が好きということで、メンバーがですね優しくて氷室ロックの部を作ってくれました。見ての通り衣装まで変えましてですね、私これ京セラドームの今年のツアーの衣装になります。衣装というか、T シャツになります。やっぱこのタオルも持ってきたんですけどもね、ちょっと氷室とボーイで、盛り上がっていただきたいと思いますが、今日はですねちょっと一足早いクリスマスパーティーイベントということで、クリスマスロックナイトということで、ファーレンハイトの、ライブにまずはお越しくださいました。ありがとうございます。巷では今日が何や一番寒い、らしいんですが、ここは一番暑いっすよね。ねえ、まだまだ、暑い夜は続くんですが、ちょっとここでファーレンハイトの紹介とメンバー紹介を、したいと思います。ファーレンハイトは結成してですね、今度の元旦で丸3年になるんですけれども、懐かしめのロック、ナナンバーを中心に、カバーを、しております。40超えて50アンダーの年齢の、おっちゃんとお嬢さんが集まってですねやってるバンドなんですけれども、割と声は低いんで男の曲も多いんですが、実はキスミがすごく低くて、歌うにはこう、私は実はちょっと個人的にはね、氷室に申し訳ないという思いがあったんですが、やっぱ氷室の代表曲でもあるので、ぜひちょっと伝道師としてやっとかなくちゃいけないということで、今日のために今日初めてやったんですけども、いかがでしたでしょうか。ちょっとね、メンバーを紹介したいと思いますが、まずはベースのフロイデと言います。フロイデです。でちょっとね、皆さんね見てほしいんですけど、フロイデのズボンキラキラしてるでしょ。これ私がやりました。で、今日のね衣装なんかもやっぱ氷室は黒ですよということで提案をしてくれたのも彼ですし、非常に全体のコンセプトなんかを考えるのが彼は得意 で音響も今日も全てリハも実はすごい短い時間だったんですけども、なんか音外音ちゃんのスタンド聞いてくださいっていうことで全部仕切って、彼のおかげで今音響が成り立っています。で、実際に掲示板なんかのコンピューター関係も全部彼が、管理をしてくれているので、でも本当に一番軸になって動いてくれています。そんなファーレンハイトの頭脳オンベースプロイデゴッド、とにかくつつましやかな感じなんですけど、隠れファンがものすごく多いんですね、ゴッドは。で、私も知られながら見に来たら、なんかみんなゴッド好きやわ言うて帰って、なんかそれゴッドのファンが増えていくんですね。で、何の魅力かわからないんですけども、確かにこう私らもですね、実はこう職場も一緒なんですけども、バンドやるまで知らなかった側面がどんどん見えてきて、実はすごい面白い、とても可愛いやつだったということが最近よくわかるんですけども、で、前回もちょっと言ったと思うんですけども、赤いズボンを買って履いてと言っても絶対に買わないんですね。だからなんか従順なふりをして反抗するという、そういう、リーダーにとってはやりにくいだけども、なんかこうなくてはならない。で、彼実は今日のためにいっぱい音色を作ってきて、これがどんどん違う音が出てくると思うんですが、彼の鍵盤で私たちのこう音楽には厚みが出てるんですけども、そんなファーレンハイトのマスコットオンキーボードゴッド、そしてドラムのドルフです。ドルフですいつも言ってるんですけどもね、今日 のライブ のここのお店、こんな素敵なコーナルデイさんを抑えてくれたのも彼ですし、基本的にはイベント全部、彼を中心にこう広がっていく。で、対バンをやる時でも彼を中心にメンバーが集まると、いうので、もう彼がいなかったらなかなかイベントできないんですけども、彼イベント発案とかするの好きなんですけどもね、こまごましたこととか嫌いなんです。こまごましたことは周りがやる、そして彼が一番力込めるのはこの後打ち上げどこで飲もうっていうことなんですね。だから発案と打ち上げは彼の役目で、間のこまごましたことは周りが支えると、一番のお兄さんなんですけれども、
めきめきとですね、まあ、今回実は非常に最初の部でやった誘惑という曲がありましたけども、グレーの非常に難しい表紙なんですね。拍が取れない。だから私らももうやりやすいよね、拍変えようかって言ったんですけど、やってきてやっぱり聴いた人は分かるからっていうんで、こう意地を見せてこう全部マスターしてくれました。で、まあ、美容師さんなんで、今日私の頭のもうほとんど崩れてますけど、セットなんかも全部彼がスタイリストとしてやってくれています。そんなファーレンハイトの良きお兄さん、オンドラムス、ドルフ。はい、でギターのフリーデンと言います。この間久しぶりにというかですね、とあるところに行ったら、やっぱりガンバの遠藤に似てるねって改めて言われたんで、久しぶりに言われたんですけども、遠藤です。で、彼のズボンも見てもらえますか。キラキラしてるでしょ、これ。これも私がやりました。でですね、実はですね、さっきのリハの時にですね、日頃みたいな格好してるんですけど、リハの時にこのね、アンプをちょっと移動させようかと思ったら、こう倒れかけたんですよ。それを支えようと、こうパッて左に押さえた時に薬指をグイーンとやってしまって、折れてはないけどかなり今言ったら激痛が薬指に走っておりまして、ね、だから失敗したらそのせいなんです。昨日までは完璧でしたから、さっきまで湿布巻いてたんです、私持ってきた湿布を、ぐらい満身創痍で今日ここに立っております。で、もう一つ言うとですね、このギター、いつもとギター違うなって気づいた方は2なんですけども、このギターちょっと裏面見してもらいましょうかね。こうサイン、これ実は山本恭司さんの直筆のサインが入っております。で、まあ、とあるところでお会いして、実はこのギター山本恭司さんが弾いたんですね。弾いてくれたギターらしいんですね。で、まあ実はこの教授山本って T シャツも見せろということだったみたいなんで実はこのストラップのキラキラも私がやりました。もう本当ね、世話焼きババアみたいにね、いろんな世話してるんですよね。なんかそういうちょっと女の子らしいところもあるんですけど、そんな、ファーレンハイトのスピリット、オンギターフリーデン。私がリーダーでボーカルのシェーンです。今から喋る。で、本当に私といえば日頃というかですね、今日実はボーイのコピーバンドをされている大井さんという方がここにいらっしゃって、来月ライブされるんですけどもね。で、それぐらいも私もすごく日頃が好きで、まあ、今年日頃は耳の不調でライブ無期限活動休止ということで、7箇所でファイナルツアーやったんですけど、4箇所行きまして、仕事の上司にも言って、光で行って深夜バスで帰ってくるって、最後東京ドームは行ったんですけども、まあ日頃のライブが、まあ将来いつか見れるのかもしれないですけども、まあ見れないんだという、かなり私にとってはショッキングなニュースで、メモリアルな年ではありました。まあ、そういうことも実はメンバーはみんなすごく分かり合ってくれてですね、本来このフリーデンとドルフっていうのはあまりボーイは好きではないなかったんですが、まあ、私がこう話す中で聞いてみて、やってみて、あ、いいやんかということで、今すごくメンバーが一緒にやってくれて、で、まあ、伝道師というと言い過ぎですけども、まあ、私としてはこうバンドやっていく限りは、まあ、ボーイとかヒモロをですね、良さをこう女性の声でしか出ないんですけども、訴えていきたいなと思って、ずっとやっております。で、次に、やる曲はですね、そんな日頃がライブでもおしゃべりかれた方は知っていると思うんですが、ファンへのですね、まあ、自分がいなくなることに、まあ、受け止めきれていないファンに対して、まあ、森幸之丞さんに作ってもらった曲で、もうこの曲をみんなに送りますということで、まあ、日頃が会場でも歌ってたテスト代わりになりますけれども、聞いていただきたいと思います。日村で座参考の相談です。果てしない空が声を当てている、ずっと
信じて I want you, I want you 幸せにしたい